痛みはマシになってるんですけど、これほっとくと関節どんどんグラグラになっちゃうのでアジャストメントしていきます。OK です。じゃあいきますよ。強鎖関節が上方、大丈夫、外方、内方、大丈夫です。強鎖関節はよく動いてます。回旋も問題なし。上腕骨頭、後方に全然行きません。前にはめっちゃ来る。これが全然いかないです。バンとアジャストしてもいいんですけど、今日はシンクロでいきましょうか。月上骨ね。よく動きます。ね、内旋、外旋がめっちゃ硬いっす。内旋よくいきます。外旋が受けません。一緒ですね。手首で調整します。動きました。内旋、外旋よく動きますね。大丈夫。内方が全然動かない。外方すごい動きます。外方ね。外方。こっちね。外方。月上骨しっかり持って外方。動きました。これで動くと。大丈夫。肘、こっちが動かないですね。硬いです。で、進展させます。大丈夫です。で、こっからがもうトリガーポイントね。必要があれば。二頭筋のトリガーが。これ触ります？これ二頭筋腱ね。これの一番痛点を探してあげて。まさかトリガーが来るとは。クロスファイバーしてもいいし、アクティブリリースみたいにストップさせて、はい、後ろに引いていって。でも気持ちいいな。もう一回。おほー。進展。よいしょ。これで。進展。やった。頑張って。さあ。で、これでも残ってたらクロスファイバー。結構やっぱり痛めてたんやな。痛かったもんな。取れました。大丈夫。で、大丈夫。で、あとはこの検査関節をどうサポートするかで、やるならテーピングって感じかな。もしくはリバーシファイでバーンとアジャストメント
したりとかドロップしても OK っていう感じです。まあテーピングでサポートした方が早いとは思います。いいですよ。いける。いけるわ。ただね、テーピングはした方がいいですね。このままでやっていきましょうか。あ、そう。至れり尽くせり。曲どうです？まさき先生。あ、おお。大丈夫大丈ちょっとやってみ夫。ましょう。痛みがないのがやっぱすごいな。